OK。 美味しいケーキが食べたい。わお、ケーキ、いいね。ナイス。大好きな孫のためなら何でも作るわよ。私はプロだから簡単。美味しいケーキには美味しいクリームね。スポンジをもう一枚乗せて、またクリームを塗って何層にもするのよ。いいこと考えた。大好きな孫のためにハート型のケーキを作るの。キットカットとクリームで飾り付けするわよ。いい感じね。上にはチョコレートを乗せるの。見本を見せるから見てなさい。まずは半分に切って重ねて、真ん中を切り取ってひっくり返す。カラフルなクリームで虹色のケーキを作るのよ。クリームをまっすぐ整えて柔らかい雲を描くの。ほら見てなさい。かわいい目と口をつけたら出来上がり。最高傑作でしょう。絶対に私が勝つわ。大切なのは見た目じゃなくて味でしょ。いいね。そんなのケーキって言わないわよ。まだ終わりじゃないよ。僕のケーキだって鮮やかになるさ。カラフルなチョコを溶かして、中に女の子が大好きなキラキラを入れる。こういうの大好きだよね。じゃあ持ち上げるよ。わあ、絶対に僕の勝ちだね。いいアイデアね。でも私のケーキの方がすごいわよ。綺麗なケーキ食べてみるわ。アーサム。はあ、おいしい。おばあちゃんのケーキはどうかな。私の大好きなケーキだ。この変なケーキは何？食べてみるわ。変な味。勝ったのはシェフ。ほら、私が勝つって言ったでしょ。ホットチョコレートが飲みたい。ホットチョコレート？そんなの簡単さ。わかったわ。へっちゃらね。早く作らないと。大好きな孫が大好きなチョコレートを使って作れば最高な味になるのよ。よーく混ぜてコップに移すの。大好きな孫からもらったのよ。ほら素敵でしょ。くだらないわね。何も分かってないのね。ちょっと飲んでみるわ。おいしいわ。飲んでみたい？知らないわよ。ホットチョコレートはこういう容器から飲まないといけないの。ホットチョコレートを流して、上から生クリームをかけてマシュマロを乗せるのよ。ほら素敵。見習って。触らないで。どうしよう。ああ、生クリームは使えそうだね。おいしい。生クリームとマシュマロは多めに入れよう。あとはお菓子。オレオとチョコレートシロップも足そうかな。いいね。ポッキーも足そう。出来上がりだ。あ、このホットチョコレートから飲んでみる。お菓子とマシュマロがたくさんあるの。すごく美味しい。あ、私がおばあちゃんにあげたコップ。でもあんまり美味しくないかな。ストローがいるわ。美味しい。ちょっと考えさせて。今回の優勝者はエンディ。やった。バカかった時はジャグリングが得意だったの。今度はチップスを作って。わかったわ。どうやって作るの？誰が勝つかな。どうすればいいの？簡単よ。見ててね。じゃがいもの皮をこうやって剥いて、薄く切って、
フライパンに油を敷いて焼くのよ。簡単でしょ？あっという間にできるのよ。わかったよ。じゃがいも、待ってろ。油は多めに引こう。時間がないから強火にするよ。蓋があれば安心安全。じゃあ入れるよ。あ、大変なことになった。気をつけて。そろそろひっくり返さないと。いい感じね。普通のチップスじゃないの。私のチップスは最高傑作になるわよ。薄く切って油を敷いて、まあどうせ私の真似はできないでしょうけど。フライパンを温めて黄金色になるまで焼くの。ナチョスにはチーズね。チーズを溶かしてナチョスの上からかけるの。ほら、美味しそうでしょ。最後にライムで飾り付けをするのよ。すごいでしょ。喜ぶのが早いんじゃない。あら、エンディ、チップスが。忘れてたよ。早くお皿に移さないと。気に入らないと思うわ。あ、そうだ、粉チーズ多めにかけたらバレないよね。よく混ぜるよ。ナイス。おお、いい感じだ。気に入ってもらえればいいな。お塩をかけたら完成ね。いい感じ。さあ食べて。何これ、焦げてる。一口食べてみるわ。こんなの食べられない。このチップスは美味しそうね。あー、美味しい。これってチップス？ちょっと食べてみる。こんなのチップスじゃない。おばあちゃんのチップスが一番美味しかった。ほら言ったでしょ、ケチャップが必要になりそうね。一番美味しいスパゲッティを作れるのは誰かな。やってみるわ。わかったわ。スパゲッティってどうやって作るの。まあやってみるか。なんで入らないんだ。入ってよ。ああ、どうすればいいんだよ。入って入って、もう何なんだよ。見てろよ。何してるの。まずは火をつけないと。それからスパゲッティを入れるのよ。わかった。わかった。二人とも絶対に勝てないわよ。本物のスパゲッティは一から作らないといけないの。小麦粉をかけて真ん中に穴を開けて、生卵を割ってゆっくり混ぜるの。そうしたら生地ができるのよ。黒い着色料を入れたら黒いスパゲッティになるの。あとは生地を少し置いておくだけ。さあ待つわよ。いい感じね。今度は生地を伸ばすの。そして必要なサイズに切っていくのよ。これでイタリアンスパゲッティの出来上がり。ゆっくり茹でてお皿に出しましょう。スパゲッティにはやっぱりタコね。焼いて上に添えるの。出来上がりよ。何してるの。ケチャップ多すぎじゃない。ケチャップは多ければ多いほどいいのよ。あら、エンディ、何してるの。スパゲッティが出てこないんだよ。見てろよ。フォークで出してみよう。スパゲッティってこんなのじゃないよね。なんでこんなに作るのが難しいの。あ、インスタント麺も使ったらどうなるかな。
そうすれば簡単に料理できるね。さあ、お湯を入れて少し待つだけ。インスタント麺？最悪ね。できたよ。やったね。タコ？気持ち悪い。こんなの食べられないわ。噛み切れない。ゴムみたい。こんなの嫌だ。ケチャップスパゲッティは美味しそう。食べてみるわ。いいわね。インスタント麺？面白そう。いい感じ。でも口の中が燃えてる。楽しかった。ドラゴンになった気分だった。優勝者はエンディよ。僕？やったね。あげる。おばあちゃんとお姉ちゃんは楽しんでるみたいだね。集中して。ハンバーガー、みんな準備はいいかな？これじゃあスタート。おばあちゃんはバンズから始めるみたいだね。確かに少し焼いた方が美味しくなるよ。次はひき肉の出番。丸くしてフライパンにのせて、あとは慎重に潰すだけ。ハンバーグの出来上がり。今度は美味しいチーズ。もちろんトマトもないと。あとは玉ねぎとバンズ。おばあちゃんすごく早かったね。今度はお姉ちゃんの番だよ。普通のバンズは使いたくないのかな。ドーナツ？美味しそう。ドーナツを半分に切ってチョコレートを用意してる。すっごく甘そう。酸っぱいジェルも使うの？美味しいけど酸っぱいよ。あとはマシュマロとグミとベリーシロップ。いいね。甘いハンバーガーはさっきのドーナツで挟むよ。おばあちゃんも気に入ったみたい。でもウェンズデーは全くびっくりしてないね。バンズから始めるんだ。もちろん黒いバンズだよ。チーズをどうするつもりなの？ああ、すごいね。今度はキュウリ。ああ、口みたいになったね。何か物足りないね。ウェンズデーのハンドは何でもしてくれるよ。目玉グミが必要なのかな。おばあちゃん気をつけて。ハンドは危なくないけどね。目玉グミをハンバーガーにのせよう。モンスターになったね。すごい。怖いけど美味しそうだよ。マルゴーはどのハンバーガーが気に入るのかな。お腹すいた。このハンバーガーなんだか普通じゃない。おいしい。次のハンバーガー。普通ね。これって玉ねぎ？まずい。これは何かな。あ、私が大好きなお菓子。優勝はどれかな。このハンバーガー、おいしい。ベンズデーおめでとう。まさか笑ってる？ベンズデーが笑ってる。そんなに恥ずかしがらないで。お姉ちゃんとハンズが仲良くしてる。あ、早くウェンズデーの方に戻りな。そろそろ次のラウンドが始まるよ。今度はホットチョコレート。みんなが大好きなドリンクだね。準備ができてるなら始めて。おばあちゃんまたまた早いね。牛乳を鍋に入れてるよ。ココアパウダーを入れたら混ぜるのを忘れないでね。板チョコを入れたらもっと濃厚な味になるね。あ、見て見て、おばあちゃんのコップ、かわいいよ。おばあちゃん、よく頑張ったね。今度はお姉ちゃんの番。何してるの？チョコレートを全部食べちゃうでしょ。お
ばあちゃんの言う通り、砂糖は少しだけでいいの。何してるの？すごい甘党だね。おばあちゃんは文句があるみたい。そろそろ牛乳を入れて。気をつけて。もうちょっと慎重に作業を進めないと材料がなくなっちゃうよ。今度は着色料。あ、かわいい。すっごく鮮やかなクリームだね。トッピングも足してもっと綺麗にしちゃうよ。すごい、よく頑張ったね。あれ、まだ終わりじゃないの？生クリームとマシュマロか。あ、まだまだ終わりじゃないの？すっごくかわいい。食べられるのかな？どっちにせよ100点満点。今度はウェンズデーの番だよ。ふさわしいコップを用意しないとね。怖い。おばあちゃんは見ない方がいいよ。ココアをコップに移して、今度は生クリームを絞るよ。ベリーシロップ、いいね。そしてハリボーのグミ。オリジナリティあふれたトッピングだね。ホットチョコレートの出来上がり。どれから始めようかな。すっごくかわいい。そしておいしい。気に入ったわ。これはおばあちゃんのココアね。いい感じ。なにこれ、変な感じ。悪くないわね。優勝者はお姉ちゃんに決めた。おめでとう。次のラウンドに参加する準備はできてる？今度は何かな。フライドポテトを作ってもらうよ。いろんな作り方がある料理だね。3人はどうやって作るつもりなのかな。もちろんまずはジャガイモの皮を剥かないと。何をしてるの？面白い剥き方だね。おばあちゃんは不満そう。大好きな孫だっていうのに。早くジャガイモを出して。おばあちゃんありがとう。お姉ちゃんは専用のナイフでジャガイモを切ってるね。きれい。ジャガイモをカラフルにするの？すごい色。今度は油を引いてジャガイモをフライパンに出してね。いい感じ。でも油には気をつけて。出来上がったポテトはきれいに並べてね。すっごく鮮やかなフライドポテトになったね。おばあちゃんはシンプルなのが好きなんだね。シンプルだからこそいいこともあると思う。フライドポテトとケチャップ、懐かしの味だね。おばあちゃんよく頑張った。私すごいでしょ。ベンズデーはどうするのかな。ポテトはもうできたみたい。すごい盛り付けをするのかな。何それ、レンズで向きを間違えてるよ。おばあちゃんは見ない方がいいと思う。あれ、何の話をしてたっけ。そうそう、フライドポテト。レンズデーがポテトを黒にしてるよ。かっこいいね。あとはケチャップ。お姉ちゃんも気に入ったみたい。マルゴーは気に入ってくれるかな。何があるのかな。このポテト焦げてる？あ、味は美味しい。ケチャップにつけたら最高よ。最後の一口まで食べちゃおうっと。美味しい。今度はこのポテト、美味しそう。悪くないわね。でもこうした方が美味しいと思う。いただきます。美味しかった。お腹いっぱいよ。
でもまだ残ってるの。すごく綺麗。しかも美味しいわ。最後の一口。私は大丈夫よ。